みんなにはトラウマがあるか。俺は過去のトラウマからどうしても許せないことが一つだけある。今回はそんなトラウマをえぐられた守の話。俺の名前は守。印刷会社で事務をやってる22歳だ。俺はいわゆる陰キャってやつで、同い年の彼女であるさよには尻に敷かれてばかりだ。俺たちは付き合って3年ぐらい経つけど、もうすでにマンネリ気味になってきている。それでも記念日や誕生日は盛大に祝うし、バレンタインには手作りのチョコを毎年くれた。なんとかマンネリを解消したくて、今年のホワイトデーはサプライズを仕掛けることにしたんだが、これが全ての始まりだった。ホワイトデー当日は土曜日で、俺はもともと仕事の予定だったんだけど、有給を使った。友達と出かけると言っていたさよには仕事だと嘘をつき、家で豪華な料理とプレゼントを用意して待っておく計画。我ながら穴だらけのサプライズだが、さよのびっくりした表情を想像すると、なんだかワクワクしてきた。ちょっと高いお肉を近所のでかいスーパーで買い込み、お酒とプレゼントを持ってさよのマンションに着いた。時間はまだ昼の13時。さよは今頃友達とランチだろう。俺はさよの部屋のドアを合鍵で開けた。すると玄関にはさよのパンプスと男物の革靴。奥の寝室からは明らかに行為中の声が響いていた。まさかと思う間もなく、さよの艶っぽい声が耳にこだまする。ああ、やられた。俺はキッチンのテーブルに、ホワイトデーのサプライズに来たんだけど、どうやらお邪魔しちゃったみたいだな。今までありがとう。と書き置きとプレゼントを残して、そっとマンションを後にした。不思議と怒りや悲しみとかは感じなくて、ただ心に大きな穴が開いたみたいな虚無感があった。一人で家にいたら気が狂いそうだったし、肉もお酒ももったいなかったので、その日は友達の家に泊めてもらうことにした。友達の家で焼き酒してたら、さやから鬼伝統にメールが来てたけど、言い訳も聞きたくなくて、着信拒否にしたよ。もうなんかその頃にはどうでもよくなったしね。実は俺、高校の時にお母さんが不倫して、家庭環境最悪だったんだよ。結局離婚したし、その頃できた彼女にも浮気されてトラウマになった。さやにはそのことも全部伝えてて、浮気とか本当に許さないからとまで念をしてたんだけどな。翌日友人宅から直接会社に行って二日酔いになりながら仕事してたら、知らない番号から電話がかかってきた。電話に出るとさよの親友である京子だった。内容は察しの通り、昨日のことでさよから事情は聞いた。でも音信不通になるのはやりすぎじゃない。とにかく話をしようみたいな感じだった。京子とはダブルデートしたこともあり、知らない仲でもなかったし、話くらいならと思って、さよ抜きで来るならと了承した。仕事終わりにそのまま居酒屋で合流することに。でも京子は自分中心な考えが固い方で、俺はちょっと苦手なタイプなんだよな。居酒屋に入ると、京子と京子の彼氏である空海がもう席に座っていた。京子と空海は対面で座っており、違和感はあったけど、特に突っ込まずに俺は空海の隣に座った。案の定京子は開口一番から作用を許してやっての一点張りだった。今回が初めてなんでしょ。せめて会って話くらいしてあげなよ。いや、初めてだからとか問題じゃない。無理だから。会ったって言い訳しかしないよ、あの女は。それは話してみないとわからないじゃない。マンネリで悩んでたんだよ、あの子だって。だからって浮気していいわけ？原因作ったのは自分でしょ。と、こんな形の会話が無限ループ。空海は一切口も開かないし、何しに来たんだこいつは。京子もなんか妙にそわそわしてるし、怪しいなって考えてたら、京子がいきなりごめんって頭下げ出した。何って思って、京子の見ている俺の背後を振り返ったら、目を真っ赤にしているさよが立っていた。うおっ。俺は思わず椅子ごとひっくり返りそうになった。なんで？混乱する俺を申し訳なさそうに見る京子カップルを目にして、俺はすぐ気がついた。こいつらはめやがったな。俺が早急に荷物を持って出ようとすると、隣に座っていた空海が腕を掴んできた。くそ、
お前このためにいたのかよ。すみません。話だけでも聞いてあげてください。申し訳なさそうに俺を見上げる空海に俺は折れてしまった。正直顔も見たくないが、こうなるともう逃げられないし、どんな言い訳をするのかも気になったので、聞いてやることにしたのだ。さよが言うには、相手は会社の先輩。会社に入った時から猛アピールされてて、彼氏がいることを伝えても折れてくれなかったらしい。バレンタインに会社で義理チョコを配ると、勘違いした先輩がアクセサリーをプレゼントし、断りきれず受け取ってしまったらしい。事件が起きたホワイトデー。友達と出かけるというのはもちろん嘘。先輩がしつこく誘ってくる上、高価なプレゼントを買ったから受け取ってほしいと迫られたのだそう。プレゼントに罪はないし、最近マンネリ気味な俺への当てつけのつもりで OK してしまったんだと。案の定先輩は会うなり猛アピール。しつこすぎて疲れてきたので、一回だけ抱かせてやるから、もうこういうことはやめるよう約束したらしい。俺が書いた置き手紙を好意語に読んで、速攻に電したけど繋がらず、京子に説得を協力してもらうことにしたと。まあこれが全貌なんだけど、いやって感じだよね。突っ込みどころ満載すぎ。こんなんで言いくるめられると思われてんの俺。その後さよが泣きながら、ごめんなさい。二度としません。本当に好きなのは守るだけだから。のテンプレコンボ繰り出してきたよ。泣きたいのは俺なんだが。なんで俺に相談しなかったの？普通にセクハラだよねそれ。そんなに怖い人じゃなかったから、私だけで何とかできると思ったし、守に負担かけたくなかったの。俺が浮気許さないからねって言ったのは忘れたわけ。理由も知ってるよね。ごめんなさい。被害者かのような表情の作用を見ていると、なんだか腹が立ってきたし、どうでもよくなってきた俺は。もういい。無理だから、別れよう。と冷たく切り捨てたが、さやは泣きながらダダをこねてきた。それに便乗して京子も加勢する。なんでよ。確かに悪いのはさよだよ。でも本人だってしたくてしたわけじゃないのは話聞いてたらわかるじゃん。そんなの関係ないよ。自分から抱かれるのを提案してる時点でお察しだし、そういう女は本当に無理なんだよね。たった一回じゃん。しかもさよは相手のこと好きじゃないんだよ。てか現場にいたなら二人の会話も聞いてたんでしょ。いや、さっきも言ったけど。俺ははっと気づいてさよの方を見た。置き手紙書いてる時に二人の会話は聞いていた。しぶしぶ抱かれたとは思えないぐらい甘々な会話を。俺はそのことを手紙に書いていなかった。いや、ここまで拒否してるんだから気づけよ。さよは顔を真っ赤にして、聞こえてたのと聞いてきた。俺が目をそらしてうなずくと、途端にさよは席を立ってトイレに逃げ込んだ。京子は何が何だかわからず、さよを追いかける。俺はどっと疲れて椅子に沈み込んだ。居心地が悪そうな空海と目が合い、俺はなんとなく彼に話しかけてみた。なあ、あの言い訳どう思う？ひどすぎない？あれはひどかったっすよね。突っ込みどころ多すぎだろってな。あはは。ねえ、なんでもっと問い詰めないんですか？なんかそういうの苦手でさ、相手を追い詰める攻め方って好きじゃないし。そうなんですね。うちの彼女も、すみませんほんと。別にそれはいいよ。親友のためにやってるだけだろうし。悪気はないの分かってる。その代わり空海は俺の味方もさやの味方もしないでくれると助かるな。わかりました。そんな感じで喋ってたら、二人がトイレから戻ってきた。さやはまだぐずぐず泣いてるし、俺が悪者みたいに京子はこちらを睨んでくる。さすがにちょっと頭に来たので、俺はもう一回ガツンと別れることを言ってやろうと意気込んだ。あのさ、まあ陰キャの俺がガツンと切り出せるはずもなく、話はさっきとほぼ同じ内容をまたループしていた。でもなんか、京子もだんだん熱が入ってきて、連絡もせずに彼女宅に上がるのは非常識だとか、こんなに謝ってるの許してあげないなんて最低とか、変な方向に話が転がってきた。俺がはいって態度で聞き流してたら、ついにブチ切れて、その態度は何なの？過去に何があったかは知らないけど、一回彼女抱かれただけで大げさすぎ。そんなの心が狭いだけだわ。と怒鳴った。
今まで穏便に済まそうとしてた俺だけど、これ言われてからなんかスイッチ入っちゃって、一気に無表情になった。京子は続けて何か言おうとしたけど、俺の顔を見てピタリと口を止めた。さえも空気がやばいことを察知して震え出したし。少し沈黙が訪れて、俺は急に笑顔に切り替わった。そして立ち上がり、空海の方を向いて意気揚々とこう言ったのだ。空海、今からソープ行こうぜ。突然の発言に、その場全員ポカンと口を上げた。だがそんなのお構いなしに俺は続ける。おい、どうした？金のことなら心配すんなよ。俺が全部出してやるから。友達の話によると、すげえ気持ちいいこといっぱいしてくれるんだってさ。女の子の指名よりも俺が出すから、好みの子選べよ、な。でも。空海は気まずそうに京子の方を見る。京子は怒りで顔がタコのように真っ赤だ。ちょっといきなり人の彼氏に何言ってんのよ。頭おかしくなったの？京子の言葉も無視して俺は続ける。怖がることねえよ。なんたってお前の彼女。一回きりの体の関係なら許してくれるらしいからな。京子はぎくりと体を固める。俺はすかさず京子の方を向いて、ねえ、と首を傾けた。さゆはついに泣き出し、京子はさらに激高して、わけのわからないことを言ってくる。空海は気まずそうに下を向いてしまった。なんかちょっとすっきりした俺は、みんながある程度落ち着いてから、さゆに最後の言葉を告げた。これで俺の考えが分かっただろう。俺も今回のことはいい勉強になったと思って、そのうち忘れることにするよ。お前も次誰かと付き合うときはこういうこと繰り返さないように気をつけるんだな。泣きながら謝ってくるさよと飲食代2万円を置いて俺は店を出た。寒空の中、俺の白い息が溶けて消えていった。後日空海から電話があったので出てみた。昨日は京子が本当にすみませんでした。あの後すぐ解散になったんですけど、なんか気まずくて俺、すぐ家に帰ったんですよね。こっちこそ巻き込んでごめんな。京子との仲を引き裂きかねない発言だったって反省してるよ。そんなの気にしないでください。俺でよかったらいつでも話聞くんで。また二人でご飯とか行きましょう。ありがとうな。うん。今度はサシで飲もう。俺はそう言って電話を切った。その後、社交辞令とかじゃなくて、本当に空海とサシで飲んだんだけど、彼女とは喧嘩とか別れ話もしてないみたいで安心した。あの場で空海だけがまともだったのが救いだったなって今では思う。まあ、京子と会おうとかはもう勘弁だけどね。みんなはこんな修羅場になったらどうする？コメント欄でぜひ教えてくれ。最後までご視聴ありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。